皆さんこんにちは。毎日をポジティブに、人生をハッピーに、インスピレーションの粒をお届けする夏希のリトルトークへようこそ。今回はスピリチュアルでちょっとミステリアスなコンセプト、引き寄せの法則についてと、私の人生最大の引き寄せストーリーをお話ししていきます。ロンダ・バーンさんのザ・シークレットという本をベースにお話をしていきますが、この本は私も多分3年くらい前に初めて読んで、その時は正直内容があまり印象に残らなかったんですね。それが今回読み返したらびっくりするほどストンときて、その理由は後ほどお話しするとして、まず引き寄せの法則とは何かですが、簡単に言うと、私たちの考えや感情が自然と物事を引き寄せる、考えることが現実になるという宇宙の法則になります。引き寄せのプロセスは至ってシンプルで、まず引き寄せたいことについて考える。次に、すでに引き寄せた、現実になったと信じる。そして最後に、引き寄せたことを受け取ること。それを聞いて、考えたことが現実になる？お金持ちになるって考えたらお金持ちになるってこと？そんなわけないでしょう。というのが普通のリアクションだと思います。引き寄せの法則について、お願い事をして強く信じればそれが叶うという法則かと思ってしまうかもしれませんが、そうではありません。引き寄せの法則は別の言い方をすると、私たちの考えや感情が作り出す波動が同じ波動の事柄を宇宙から引き寄せるという法則とも言えるかと思います。なので、ポジティブなことを考えていればポジティブなことが起こるし、逆にネガティブなことを考えていればネガティブなことが起こるということになります。お願い事をするとき、何々になりますようにと言いますよね。例えば、お金持ちになりますようにとか。ただ、なりますようにというのは、現状ではそうではないからなりますようにと言っているわけで、言い換えると現状はない、ありませんと言っていることと同じなんですね。つまりお金持ちになりますようにと考えることで、お金がありませんというメッセージを宇宙に送信していることになって、それを強く念じれば念じるほど、お金がないという考えを強くして、お金がないという波動がいつまで経っても変わらずお金がない状態を引き寄せることになります。ではどうしたらいいのか。ちょっとクレイジーに聞こえるかもしれませんが、すでに自分がお金持ちになったと信じること。自分がお金持ちになった姿を想像して、なるべく具体的なイメージを頭の中に思い浮かべること。そうすることによって、その状態の波動と同じ波動のことが引き寄せられるということになります。お金を引き寄せるのではなく、お金持ちになったとして、その時の満足感や幸福感に満ちた状態の状況に周りが自然となっていくという点が鍵です。ハングリー精神で何もないところからがむしゃらに働いてお金持ちになるということがあると思いますが、お金持ちになったとしても必ずしも幸せとは限りません。多くの場合はお金持ちになってもまだ足りない、まだ足りないとなって、そのネガティブな波動が皮肉にもお金を引き寄せることで、お金はあるのに幸せではないという状態を常態化させるんですね。私たちはお金があったら、理想の相手と結婚できたら、生きがいを感じる仕事が見つかったら、夢のマイホームが手に入ったら幸せになると思いがちです。つまり私たちが本当に求めていることは何かといえば、何々がある状態、状況ではなく、幸せであることなんですよね。ザ・シークレットの著者、ロンダさんは、最高のポジティブな波動の考え、感情として、愛、感謝の気持ち、喜びを挙げていますが、足りないと考えるのではなく、満たされていると考え、愛や感謝の気持ち、喜びを心から感じれば、宇宙はその波動を受信して、それに応じたものを送ってくれるという人生、宇宙のシークレット、秘密を知ったとき、これはみんなに知らせないとと思い、ザ・シークレットという本や映画にしたそうです。いろいろな困難な状況に直面して、とてもではないけれど、愛、感謝の気持ち、喜びを感じられない時でも、毎日何か小さなポジティブに感じられることを見つけること。その積み重ねで状況が好転し始める。ポジティブな波動を送っている時は、悪いことは起こり得ない。それが引き寄せの法則の本質だったりします。私の場合、鍵や財布をよく落としたりなくしたりするのですが、出てくるでしょうと思って実際毎回出てきたり、そういった割と小さな引き寄せストーリーはいろいろありますが、今までの人生最大の引き寄せは間違いなく息子です。
もともとソウルメイトと子供を持ちたいという思いが芽生えて、当時長野の山の中に住んでいて、ソウルメイトと出会う気配なんて全くなかったのですが、私のソウルメイトが絶対どこかにいると思って、毎日早く私のことを見つけてくださいと考えていたんですね。これは引き寄せとかを意識していたわけではなくて、本当にそう信じて疑わなかったというか、ある種の確信があって、他の人には分からなくても私には分かるんだと思っていました。それで少し時間はかかりましたが、最終的に今の夫と出会うことができて、すぐ息子を授かることができたんですね。妊娠が分かって少しした後に、ふとした瞬間、急に、そうか、この子が服を運んできてくれるから、これから万事うまくいくんだと思って。でもそれから将来のことがいろいろ不安になってきて、実はつい最近までその時の万事うまくいくという気持ちを忘れていたんです。それが最近、ザ・シークレットを読み返した時に、このことだったのかとすごく思って、何のことかというと、息子が誕生してから毎日息子といると、こんなに無条件でピュアな愛があるなんてと思って、息子の存在が日々を喜びで満たしてくれて、私たちのところに来てくれたことを感謝して、息子は実は最高の波動を運んできてくれていたんですね。だから私はその波動をただただ毎日感じて受け入れていればいいんだって。それが良いことをどんどん引き寄せるから万事うまくいくと、息子が生まれる前に思ったことが確信に変わった気がしました。今回のお話の冒頭で、ザ・シークレットを前に読んだ時は響かなかったけれど、今読んだら腑に落ちたと言ったんですけど、前に読んだ時は自分が本当に何を求めているのか分かっていなかったんだと思うんですね。あまり引き寄せの必要性を感じていなかったというか、そういう意味では、その時はその時で満たされていたんだと思います。でもその後意図せずに人生最大の引き寄せをした後に、シークレットというのが何なのか理解できた気がしました。引き寄せの法則は一見すると念力で欲しいものを手に入れる術のように思えますが、引き寄せのベースにあるのは、世界は全ての人に行き渡るのに十分すぎるほどのポジティブなエネルギーで溢れていて、足りないというマインドを捨てて満たされていると考える、感じることができれば全てがうまくいく摂理になっているということなのかもしれません。同時に幸福とは周りの状況によって決まることではなく、自分の中でどう感じるかに尽きるということなのかもしれませんね。ということで今日は引き寄せの法則についてと、私の人生最大の引き寄せストーリーをお話ししました。皆様の感想をコメント欄でお知らせいただければとても嬉しいですし、リトルトークで取り上げてほしいトピックや個人的な質問があれば概要欄のリンクから声をお寄せください。それでは、See you next time!